皆さん、こんにちは。4月14日、プレマテレビ日曜ニュースの時間です。本日も、駅前大通り水上ビルのプレマスタジオより、私日曜担当の鈴木智子がお届けいたします。まずは、お天気です。今日の豊橋は、春本番を思わせる晴れです。気温は20度を超えて、風も穏やかで過ごしやすい一日ですね。明日も良い天気となりそうです。今日本当に暑くて、各地でですね、各地というか各地域で今日は消防団の結隊式が行われている地域がいくつかあるんですけど、私も地元の、地元がですね、第7方面隊ということでですね、吉田方、花田、塩田、室のところが集まっているんですけど、そこの結隊式に行ってきてですね、とても暑い中、消防団の方たちはですね、本当に一糸乱れず行進もしてくださって、本当頼もしいなと思いました。やっぱりね、地域を一番最初に守れるのは消防団の方たちなので、本当に消防団の方たちには感謝をいたします。さて、本日のニュースです。こちらです。禁煙条例がある豊橋市内の公共施設敷地内で職員の喫煙が常態化しているとの問題で、人事課による調査結果が出ました。市は厳重注意に留めていますが、生ぬるいとの指摘もあります。ただ、この条例が今の時代に合っているのかを考えることも必要ではないでしょうか。ということで、まあ、これ新聞とかで見られた方もいるかもしれないんですけど、ちょっと新聞でではですね、ちょっと私は個人的には報道の仕方というのが、職員も特定の職員の写真を新聞に載せて、まあ、あたかも犯人のような、書き方をされてたので、ちょっと報道の仕方はもう少し考えてほしいかなとは思うんですけど、本当個人的にはですね、この喫煙、タバコを吸うことって別に悪いことではないと思うんですね。個人の自由なので。ただ、まあこの条例があるから、その決まりは守りましょうねということなんですけど、もうね、この外でもですね、歩きタバコしている方もいますし、で、よく考えるとですね、豊橋市も喫煙所ってすごい少ないんですよ。で、やっぱタバコ吸いたい方は、やっぱ吸いたいし、要は皆さんの好きなものと一緒に好きなものを食べたいのと一緒で、そういう好きなものがすごい禁止されてる。どこでも吸えないから、多分吸っちゃうんですよね。そうしたら、ただ喫煙スペースをどっかに作ればいいんじゃないかなと、個人的には本当に単純なことではないかなと思ってしまうので、まあ本当この条例に関してもですね、もう絶対吸っちゃダメってこう縛り付けるのかどうなのかっていうのは、やっぱりそこはみんなで考えていかなきゃいけないかなと思っております。そうですね、はい。ここもそうですよ。エモキャンパスの、はいはいはい、図書館とか、うんうん、市の、まあ、国際交流協会とか入ってるじゃないですか。うんうん、はい。窓口センターもありますね。うんうん、職員みんなタバコを吸う人いるんですよ。うんうんうん、みんな。水上ビル。そう、吸える場所にね、来るので。水上ビル2箇所あるんですよ。タバコ屋の前に。はいはいはい。実は、ここの、スタジオのすぐ裏手のところに、灰皿置いてあります。そうですね。なので、そこをね、もうこの水上ビルさんはそうやってやってるけど、もう本当にちゃんと市なり、まあ、民間でもいいですけど、お金をかけて、その、やっぱ受動喫煙に、影響がない、健康被害が出ないように、こう、スペースをちゃんと作れば、そういうね、タバコを吸う方も、ちゃんと吸えるし、ポイ捨てもしないし、多分いいことばっかりじゃないかなと思うんですけど、ちょっとそこら辺も、私も、いろいろと考えて、皆さんのお話も聞いて、市の職員さんとも話していきたいなと思います。ポイ捨ては確かにないです、ここは。まあ、灰皿があるからちゃんと捨てるんですよね。うん。灰皿ちゃんと全部入ってます。うん、はい。なるほど。はい。なので、タバコを吸う方も、灰皿に、タバコは捨てていただいて、できる限りというより、歩きタバコは危ないですので、そこはやめていただきたいかなと思います。はい。で、もう一つ、市に関することの話題です。さて、豊橋市選挙管理委員会は、この秋で任期満了となる市長選と、市議の死去に伴う補欠選挙について、11月3日告示、10日投開票の日程を発表しました。現職の浅井義隆市長の任期は11月16日までとなっています。次期市長選には、現在市議の長坂直人さんがすでに立候補を表明していますが、他の候補は出ておらず、浅井市長は、しかるべき時に報告すると態度は明らかにしていません。はい、というこ
ことです。まあ、豊橋市長選ということで、皆さんにも本当に大事な選挙になると思います。まあ、去年は市議会議員選挙がありまして、で、今回は、市長選と、二村市議が亡くなったことで、市議の補選も、補欠選挙も行います。どうしても、ね、私も気になるのが、投票率です。前回の、市議選でも 40% 台なんですね。この豊橋に住んでる人、選挙権がある人の 40% しか選挙に行ってない、選んでないんですね。なので、ぜひ自分の意思を投票する権利を持っているので、皆さん一人一人が持っているので、ぜひ、この秋の市長選と補欠選挙には皆さん行っていただきたいなと思います。もしですね、例えばどの市長にも、どのその補欠選挙市議にも、任せられないというんです、あってもですね、まずは投票所に行って、誰にも任せられないなら、その意思を投票すればいいと思うんです。全然白紙で出してもいいので、白紙で出すことも一つの意思表示ですので、ぜひこの秋の選挙、それぞれの、まずは市長選、市長の公約をしっかり読んでいただいて、まあ、それ、自分の思いに近い市長に投票していただきたいと思います。そして市議選も、市議の補欠選もですね、それぞれの、市議候補がですね、こういう街にしたいとか、自分の思いを皆さんに訴えると思いますので、ぜひそれを聞いていただいて、投票に行ってほしいなと思います。さて、そんな市長の関すること、市長、市の情報を伝える機会というのが市長会見、月に1回あるんですけど、これが公の場での会見ですからとても重要なのですが、これ市のホームページの中に載ってるんですけど、なぜかこの1年、記者からの質問は一切出ていないという状況です。個別に取材するというのも大事ですが、この会見が何のための定例会見なのか、市民には分かりづらい状況であるかなと思います。はい。これ、市長の定例会見で、皆さん見ることが、市民誰でも見ることが、みんなが見ることができるんですけど、そこで質問できるのは、記者だけということで、なのに、記者から質問が一個も出ていないということなので、ただ単に市がやってることをお伝えすることだけになってしまっているんですね。で、私たち議員と市職員もですね、さっきトモチャンネルで見せましたけど、定例会っていうのがあって、この議会での一般質問っていうのは、市がやっていることに対して、問題意識を持って、質問を投げかけるんですね。で、それに対して答えてもらうことで、様々なことが、いろんなことが深掘りできる。で、この一般質問も、生中継されてますし、アーカイブも見るようになっているので、市民の人に市が何をやっているかっていうのがわかるんですね。やっぱり質問することで、そのものっていうのは深掘りされていくので、この記者さんたちもですね、もちろん記事を個別に取材して書くことも大事かもしれないですけど、市民がわかりやすくするための、この定例会見の質問っていうのもしていただきたいかなと思います。はい。それでは、ここ水上ビルの向かい側にあります、町中図書館の話題です。はい。2024年度の子供の読書活動優秀実践図書館として、文部科学大臣表彰に選ばれました。国際交流協会と連携して開催する、外国語と日本語のお話し会が高く評価されたほか、地元大学生や高校生らの読み聞かせや紙芝居などの活動が称えられました。表彰式は4月23日に行われました。はい。この読み聞かせ、お話し会なんですけど、お話し会はですね、実は私の音楽のパートナーであります、天野陽一さんも、いつもやっておられてですね、天野さんの、これすごく今ハードル開けてしまうんですけど、天野さんの読み聞かせは、歌よりいいっていう評判があります。小学校でもね、読み聞かせをされてて、本当に思春期の子供たちが、天野さんが読む、その読み聞かせを聞いて、涙をするっていうぐらい、すごく感動します。ぜひ町中図書館で毎月天野さん読み聞かせお話し会やっておりますので、お時間が合う方は、ぜひ行ってみてください。さて、そして、この図書館では、音声配信サービス、ポッドキャストを使ったイベント音声の配信を始めました。
館内で開催したトークイベントを広く情報を伝えるもので、番組名は街中図書館イベントアーカイブ。利用は無料で、スマートフォンなどからアプリをダウンロードするだけです。地域の人が伝える生の情報に触れる機会を届けてくれます。はい。ぜひ、耳から聞く、図書館の情報も得てみてください。はい。では、続いてこちらです。はい。対象が341に拡大されました。厚生労働省は、この4月から、難病の医療費助成の対象を341疾病まで拡大しました。この制度は指定難病の患者さんの医療費負担を軽減するもので、相談や申請はお近くの保健所など担当窓口までお尋ねください。はい、ということです。なかなかこの身近にこういう難病の対象っていうのはあまり身近に感じないかもしれないんですけど、実は私も全然身近じゃなくて、この難病の医療費助成なんて全く知らなかったぐらいなんですけど、実際私がこの指定の今難病でありまして、この医療費っていうのは、なぜすごくかかるかというと、まず治療方法が、難病というのは治療方法が見つかっていない。そして検査をたくさん、重ねていかなければならなくて、そして継続的にずっとかからなければいけない。そうするとどうしても医療費がかさんでいくんですね。なので、まあその負担を軽減するということで、もしですね、病院で、こういう難病ですよって言われたら、わからなかったらですね、まずは病院の方に聞いていただいて、そして、それでもわからない場合は、保健所ですね。豊橋のホイップの方に問い合わせてください。はい。ではこちらです。恒例となりました。さあ、これはカツオですね。とても美味しそうですが、こちらは、ご存知の角一さんの旬の人気メニューのカツオの刺身ということで、とっても、まあ、お酒に合いそうというか、身が本当に熱くて美味しそうですね。美味しいよ。美味しそうです。でですね、もう一個こちらあるんですよ。同じく角一さんの、株のくず煮。これもいいですよ。お出汁が効いて、出てて美味しそうですね。本当にお酒には抜群のお料理だなぁと。なんかもう今からまたお腹が空いてきてしまいそうです。はい。まあ、そうですね。でも実はこの後ですね、私は、たかしの方にあるウーロンというところで、天野さんの、ライブ、があるんです。そうです。今日はウーロンです。はい。なんとですね、いつもそのウーロンのライブはですね、すぐに満席になってしまって、今回なんと運が良くて撮れたという感じで、天野さんの歌を聴きながら美味しい中華を食べていきたいなと、はい、思います。ちょっと車で行くので、飲めないか飲んじゃったら、代行で帰ってきます。はい。はい、そうですね。まあ、代行という便利な、ものがありますので。はい。はい。はい。そう、紹興酒ですね。紹興酒美味しいですね。はいはい。あ、そうなんです。ウーロン初めて行くので。はい。じゃあ、ちょっと楽しみにしております。はい。はい。いかがでしたか？ここまでは、広小路のうまいもんや松明です。ただいま、歓送迎会のご予約受けたまわり中です。ぜひ、お電話ください。新車、中古車販売は、信頼と実績の株式会社、わしの自動車商会へ。報酬アップで正社員募集中です。朝倉工業株式会社。マジシャンキング彦のスペシャルマジックショー。次回は明日4月15日です。移動式屋台の熊本ラーメン大門。ただいま東京あきる野市で営業中です。マイプレミタで餃子サービスです。ぜひお越しください。記憶を記録に映像のことなら株式会社東海ムービー。以上のサポートでお届けしました。さて、先ほど、ちょっとお伝え忘れちゃったんですけど、こちらですね、マイプレで皆さんいろいろと、
アピール、宣伝してみませんかということでですね、あの地域情報ウェブサイトマイプレでは気軽に作成できるホームページです。面倒なアップデートなどはすべてマイプレ本部が更新してくれますので、マイプレを活用してお店や会社をどんどん宣伝してください。こちらがお問い合わせ先となっております。さあ、さっきあの天野さんのライブでウーロンに行くっていうお話をしたら、ちょっと今週とか先週ですね、思い出したのが、中国の起業家とのビジネス交流会っていうのがありまして、うん、そこでもう本当いろいろもう英語だ、中国語だが飛び交っている中で、私は、なんとか会話は英語でできるので、英語でお話しさせていただいたんですけど、やっぱこう皆さんお酒飲んで食事をしてってなって、初めて中国のお酒のパイチューって白い酒って書いて、パイチューっていうすごい香りが強くて、度数も強いお酒を初めて飲んだんですけど、久しぶりに、なんか家のトイレの前でこうやって出ていて。いや、なんか、すごくいいビジネス交流会ができて、いいお酒、美味しいお酒が飲めて、楽しい中で、最後、朝起きたら、こういう感じになってて、そう、今日はそうならないように帰ってこようと思いました。はい。また、日曜日のニュースを私読ませていただきますので、そしてまたね、いろいろゲストとかも連れてきたいなと思っております。それでは、皆さん今日は、ゆっくりと日曜日の夜、これから夕飯時ですね、美味しいご飯を食べながらお過ごしください。本日もありがとうございました。